らですね、今ちょっと相模湖の周辺を探してたらですね、石碑はどうやら相模湖周辺ではなく、あそこにある嵐山と言われている登山口にあるみたいでして、で相模湖の石碑も相模湖だけじゃなく嵐山から相模湖っていう、また嵐山から見るの景色が、50選に選ばれているみたいでしたので、今、相模湖の、働いてる人に聞いて場所を確認したので、行って写真撮って帰りたいと思います。行きます。ふざけだろ。ラークと浜のラークティンポイント、ここを渡って、え、いいのかな、そして渡って左で合ってる、ないないさ、こういう時もいいだろうね。あー左ね、はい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 、はい、ミスりましたね。やはり迷子になりますね。この橋を渡って左、寒くなってってか世の中ここ吹き下ろしかなんか分かんない、名前がよくない、めっちゃ寒い、ありました、ありましたよ皆さん、ありました、よいしょ。はい、ありました。神奈川景勝、神奈川の景勝50選嵐山から相模湖、はい、ようやく見つけました。ただここよりかはさっきの景色の方がすごい綺麗な気がしますね。石碑の位置どこに作ってんだって話だ気がします。写真撮ろう。ちなみにもう一個この景勝地嵐山ってあるんですけど、この上上がっていくみたいなんですよ。この山の登山の一番上から見るやつがあるみたいで、今日こういう風に SPD の SL なんで、こんなに湿って出るとき登山できないので、また別の日に行きたいと思います。写真撮影して帰ります。今ですね、相模湖からだいたい 12、3 キロぐらい下ったのですが、本当は4125線を下ろうと思って、ずっと行って厚木に行こうと思ってたんですが、いつも通り道を間違えまして413の方が相模川の方に行ってしまって、今48号線の方で向かい直しております。三部初めて行くところは大体迷子になるので予測はできていましたが、一本道だけだと思ってた相模湖からでも間違えるとはちょっと悲しいですね。この前の24時間難易度を走ったところと全然違うところ走ってる気がするので全然わからない。さあ、めちゃくちゃ暗くなってきましたが、三平は絶賛難易度中でございます。違う道で行ったらどつもなく迷子になっております。ただいまの時刻は18時半、距離は相模湖を出てかな30キロ走ったことになりますか。 Google
ここを左みたいですね。危ない。よいしょ。左の。地理関係全然わかんねえ。だそうです。あれ？この坂なんか知ってるぞ。あれ？なんか見たことある、この坂。ああ、知ってる坂来た。皆さん、急遽知ってる坂が来ました。24時間ライドで通った道に戻ってきました。ここ登った。おほ、マジか。急にちょっと楽しくなりましたね。あー、なんか通った気がする。すごく臭い。さっきはちょっと容量のやつで聞いてたんですけど、一度来たことある道に戻って参りました。こんな気がするところです。さあ、皆さん結構近づいてきました。そして、とてつもなく、グラベルロードを、以前24時間ライドで行ったとき、Google 先生に同じ道を通されて、マドンでここ通るのが、めちゃくちゃ怖すぎてパンクがあれだったんですが、今は別に、チェックポイントでタイヤも40とか太く、大丈夫なので、何も心配がないという素晴らしさ。ここだけしかグラベルの要素がないから、あれなんですが。行くと、42号のところに出してもらえると思うのですが、前はマドンで、この、出れるところ。お、すげえ。全然もっともしねえな。これですね。反対側から来て、ここで迂回して、こっち側に、右側に逃げたんですが、今回は何も行かずと、このまま行って、出た先の大通りで合流という素晴らしき、グラベルの本領発揮をさせていただきました。100キロ近く走って、ようやくというところで、ああ何も怖くない。楽しい楽しい楽しい。こういうグラベルのねロードが店のそばにたくさんあればチェックポイントも楽しいと思うんですが、出ました出ました。バッチし楽しみで、ここからは、全魚の方に、あ、やばい、全魚の方に出ると思いますので、ちょっとまだ全魚もわかんない。あ、ここ左、危ない危ない。あ、もうね、要するにカットバスでカットビングで行くしかない。真っ暗だね。帰宅ルートですね。もう行きます。さあ、迷子になりながらもようやく到着いたしました。結局8時頃に着きました。めっちゃ迷子。はい、ただいま湘南スター店に帰ってきました。約20時ですね、8時、まあ、予定通りっちゃ予定通りって感じですね。今回の、走行距離約100キロ、走行時間が5時間と、まあ、100
さっきのに対して時間ちょっとかかりすぎたかなと思うんですが、まあ、あの途中の迷子で20キロ前後で走ったりとかあったので、まあ、でも8時ぐらいに着けたのは、まあ、帰りは良かったのかなと思います。で、まあ、桜も、相模湖で見れて、でちゃんと石碑も見つけて写真撮れて、ちょっとグラベルみたいなロードを全然見つけられなかったんで、また今度行ってみたいと思います。次のまた三平サイクリングを楽しみにしていただければと思います。千葉サイクルでは他にも車体のメンテナンスや説明動画など上げておりますので、ぜひご覧になっていただければと思います。それでは次回のライドでお会いしましょう。またねー。